もうすぐ閉めるん後ろのさ、テー
から本当に達成することができました。第1試合は1で、7点差勝ってるものがそれでなくて、5番が勝っていた。第2試合、今日は2対0で
病院なり、その救急隊に連れて行くところですが、今回定期訓練ということで、このまま廊下を後ろと確認する形になります。また、
この周りが確かに反対にある。